What's that session? Bye!
当たり前の日々が当たり前じゃないということが確実に分かった。このコロナ禍の中で6月26日あなた方に向けてまたこうやって暑さを届けることができたということをまた奇跡に思いながら、また明日からではなく物事を今日からやっていきたいと思います。今日は神戸のゴキブリガガガスペシャルを選んでくれて本当にどうもありがとうございました。